今日はデザインスプリントについて紹介していこうと思います。使っているのは、このデザインスプリントをするために設計されたミロというソフトウェアです。で、そのテンプレートに日本語で書き込みをして、全体の概要を説明しようというのがこのビデオです。そもそもデザインスプリントとは何ぞやという話ですが、最初に提案したのは Google ベンチャー。で、ここに書いてあるように、特定の問題を、に対する、ソリューションを提供する。で、プロトタイプを作ると。で、テストをすると。で、ユーザーテストをして、そこから得た知見を得るというのを、4日間ぐらいで。元は5日間かな。で、やるための、方法論です。で、通常、今の日本の意思決定プロセスというと、会議をしてね、なんとなく経験と勘で実際の問題を解決しているような気になってますけど、本当に難しい問題を短時間で解決するためには、こういった思考プロセスに沿った方がいいと、言われています。特に最近の、コロナ禍での、会議もできなくなっている。で、ズームで会議とかをするんですが、そうなると、議論が発散してしまいがちです。それを避けるために、Zoom と一緒にこのミルを使って、意思決定プロセスを簡潔化し、で、難しい問題をちゃんと解決できるようにならないと、多分日本の未来はないかなと思って、こんなビデオを作っています。で、まず全体の流れですけど、構造は、この場合4日間でやるようになってます。実際にフルチームでやるのは2日間、月、火で終わらせる。最初にするのがマップ作りとかスケッチ作り。後で説明しますけど、みんなのアイディアを、持ち寄って何かその全体像を作るのが初日。で、2日目で、意思決定をする。で、ストーリーボードというのを作って、ここまで一旦おしまいです。その後するのは、実際にそのユーザーテストをするためのプロトタイプを作る。これはアプリであったり、もしくは実際のなんかその、プロセスであったり、そういうのをみんなで作っていく。これは全員である必要なくて、一部の人が、時間かけて作ってもいい。で、木曜日にテストをすると。実際のユーザーを数人呼んで、そのアプリなりプロセスをテストする。で、そこから得た知見を得て、不足だったらまた戻ってもう一回やると。で、これが全体の流れです。で、特徴としては、要はフルアテンションだと。他の作業はしないと。で、通常は電子機器全部オフなんですが、オンラインでやる場合は、当然、パソコンとか、iPad とか、それはオンにしなくちゃいけないんだけど、他の機器を使わない。メールとかも全部オフにする。で、すべての作業は時間を決めて、タイマーが、ミロとかついているので、時間を決めて行うこと、だらだらやらないと。で、実際議論をしないというのも特徴です。すべて、個人個人が考えて、それを、みんなで共有して、で、最後は意思決定をするというのがプロセスになっています。最初のエクササイズ、最初の、やることですね。何するかというと、何人かの専門家の話、実際問題だったら、その実際の問題に詳しい人とか、その分野の専門家を呼んで、エキスパートを呼んで、で、それを聞きながら、どうすれば我々も何々できるだろう。How might we と英語で言うと、How might we HMW の付箋を作るのがこの作業です。で、今言ったようにインタビューを聞きながら、どうすれば我々は何々できるだろうかっていう形式で、たくさん付箋に書いていって、それを、終わったらみんなで貼ると。それを貼ってみると。で、後で整理して、重要なものを投票してなんていうのが順序です。はい。で、専門家の話を聞きながら、How might we talk? ここにですね、どうすれば何々できるだろうか、みたいのをたくさん作ります。これは最初の人、次の人、みんな個別に、How might we? どうすれば何々できるだろうかっていうのを、書き込みます。で、聞きながらやるんで、聞き終わった後に、その付箋を、適当な場所に貼って投票をします。で、そうですね。で、決定者は4つ、他の人たちは2つのドット、ドットってのはその投票する
ための、赤いポッチですね。で、時間は3分で好きなドットに、適当に、同じ付箋にいくつ、何個貼ってもいいし、違う付箋に貼ってもいいし、雰囲気は、こんな感じですね。で、一応、How might we、どうすれば何々できるだろうかっていうのを、クラスタリングというかトピック別に分けて貼り付ける。で、好きなところに、その参加者では2つ。で、デサイダーという、一番偉い人だね、決定者は4つ持って、好きなところに貼ります。で、次は長期、のゴール、長期目標を決めるというのをやります。で、これも個人個人、付箋に長期目標を書き込んで、で、できれば長方形の方がいいって書いてあるけど、楽観的になって、将来、数年後だね、そのターゲットとする目標の時期になって、どういう状態が一番望ましいかっていうのを、みんな個人個人、いくつか書いて、それを貼って、みんなで投票するというのが、2年後に理想的にはどうなってるだろうかみたいな。で、その製品作ってるんだったら、その製品が2年後にもうバカ売れしているとか、そんなことを書きます。これ例だね。2年後に我々は、リーディングカンパニーになっているとか、そんなことをみんな、個別に楽観的になって書いて、これ2人目、3人目、4人目。みんな書いたら、貼ってと、投票するっていうのは後でやります。もう一個やる仕事として、このスプリントクエスチョンというのを、やります。これ何かっていうと、失敗の原因ですね。もし2年、我々のそのソリューションというのが、失敗するとしたら、その原因は何だろうね。で、そういうのを、悲観的になってね。悲観的になって、スーパー悲観的になって、問題点というのを書き込んで、貼って、また投票する。というのが、これですね。失敗要因の列挙。で、失敗しそうなことを心配することを、例えば、食洗機作っていたら、みんな買い替えてくれるかな、みたいなことを書いています。Can we という形で、このと書くんだけど、何々だろうか。みたいな感じで日本語だと書いていきます。みんな個別に書くんですね。個別に書いていって、で、長期目標は、みんな書いたやつをここに貼って投票します。で、デサイダーはちょっと大きめの、ポッチを貼ると。で、失敗の原因ですね。スプリントクエスチョン。これデサイダーは3つ持ってます。これを貼っていく。はい、次は、ユーザーマップというのを作ります。で、全体のプロセスですね。ユーザーが来て、商品を使って、なんか使ってみて、なんかそういうプロセスを、作っていく。で、そこにさっきの How might we メモ、どうしたら我々はできるだろうかってメモを貼っつけて、で、どこに集中すべきか。そのユーザーのその全体のそのストーリーの中で、どこの部分を解決するのかという、フォーカスする部分を決めるのがこのエクササイズ。で、マップを作って、さっきのハウマイというメモを貼っつけるんですけど、マップというのは、そのユーザーが製品とかサービスを使う上でのフローですね。で、決めることはどこにフォーカスするかです。こんな感じですね。左側にその登場人物、アクターというのを、考えうる人たちを並べて、で、こっちが時間軸で、それぞれのステージを経て、これは最終ゴール。こんなのを書いて、この間をつないでいくんですね。で、これで終わりか。で、実際の例はないんですけど、この人がここにやってきて、この人がなんかして、なんていうのをフローを作っていって、最後は、例とは、そのスプリントの本とかにたくさん載っているので、そういうのを見ながら作っていくというのが、このプロセスです。で、次は、我々がその開発したい、アプリなり、サービスなりに近いようなもの、アイデアを得るために、いろんな、似たソフトとかサービスを調べてきて、それを、短時間で、ライトニングデモって言うんですけど、プレゼンし合うというのが、この高速デモで。はい。で、例えば、スラックっていうのがあって、便利ですよね。スラックで、ただ単にそのデモするだけじゃなくて、聞きながら、ビッグアイディア、そこで使われているいいアイディアっていうのをこう出すと。例えば、スラックにはチャットボットっていうのがあって、あんまり日本語だと使えないんですけど、そういうのがビッグアイデアだみたいな。ね。で、このミロでは、その画像とかビデオっていうのをアップロードできるので、そいつを使って、
これ実は無限のホワイトボードです。あちこちに貼って、それをみんなが見えるようにしておくと、後で自分たちのアイデアを出す時に役に立つので、まあ、そういうことを準備すると。で、そうですね。じゃサービスを持ってきて、インスピレーションを得るって書いてますね。まあ、なんでも新しいサービスっていうのは、誰かの別のサービスの真似から生まれるものだと。と開き直って、いろんなその刺激を与えるような似たサービスとかアプリを調べてくるっていうのがこの部分です。で、この後に、本当は宿題になってるのかな？スケッチというのを作っていきます。後で説明しますけど、これ一番時間かかって大事な部分なので、みんなでやらずに、うちでゆっくり考えてねっていうのがスケッチ。まあ、後で説明します。で、ここから2日目です。で、宿題だったそのスケッチを貼っつけて、投票するというのが、この2日目の最初のエクササイズ。ここから意思決定になるんですね。で、方法としては、昨日作ったスプリントクエスチョン、失敗要因というのをもう一回読むと。で、スケッチって人それぞれ作ってくるので、これはずっと好きなだけ、いくら貼ってもいい、ここはいいと思ったらたくさん貼っちゃっていい。で、そのスケッチの、気に入った場所ですね。普通なんか3段階ぐらいになっていて、それぞれ違う絵とかが貼ってあるんだけど、そこに貼ります。で、分かんない部分があったら、それも F 線に書いて、その該当箇所に貼っておくという作業をします。こんな感じですね。これそれぞれのスケッチ。で、その詳細はこう、ちゃんと字で書いておく。単なるこの辺に絵が書いてあるんですけど、字で説明をするっていうのが大事です。で、質問はこれですね。質問はこの下側に貼るみたいです。で、これそれぞれの人がやってきたスケッチというのを、3段階になっていて、大きなストーリーになっていて、そこにこのポッチをたくさん貼っていくというのが、この作業になります。で、次は投票ですね。全体のシートを見渡して、自分の名前の書いた、投票用紙みたいな、ポッチを、好きなコンセプトに貼るわけです。で、一応好きな理由もつけて、ここはいいよ、こんな感じですね。コンセプトをもう一回見て、いいところに、このコンセプトはいいね。理由はこれだよっていうのを、付箋に書いて、貼るわけです。で、もう一回、今度は、さっきまではそのソリューション自身は、そのスケッチ自身は、無記名で貼ってあったんですが、ここで、そのスケッチを作った人が名乗り出て、みんながさらに理解できるように、そのコンセプトを、説明していくという作業が、に入ります。で、それが終わったら、ユーザーテストフローを書きます。で、これは、この後に、やるユーザーテストのための、流れ図を書いていきます。で、やり方としては、最初、登場人物がやってきて、で、うまく使えたっていうのが最後にあると。これがスタート、エントリーポイント。こっちが、エンディングですね。それを、スムースにこうフローが流れるように間を埋めていくというのはこれです。で、みんな個人個人が書いていく、テストフローを、みんな勝手に書いていく。これがある人のフロー、これがある人のフロー、ある人のフロー、ある人のフロー。だいたい6段階ぐらい。で、みんなの書いたのをここに並べて、で、どれがいいかっていうのをまた投票して、デサイダーに2個投票して、そこから全体のフローを作っていくというのがこの作業になります。で、次がストーリーボードですね。最後にストーリーボードといって、全体の流れ図みたいなものをやはりまた作っていきます。で、やり方としては、8個、もっと多くてもいいんですけど、の箱を準備して、その箱を順番に埋めていくという。で、作り方ですね。こんな感じで8個の、空白を作って、で、これで終わりか。さっき作ったユーザーテストフローみたいなものとか、その前に作った、スケッチなんていうのがここにどの部分に貼り込むか、で全体の流れがスムースになるように、漫画みたいな感じで、流れを作っていくわけです。で、これ全体のスケジュールで、必ず、休憩を途中で、非常に集中してやるので、疲れるので休憩を入れると。で、このオフラインホームワーク、2時間分というのが、スケッチを作る部分です。
ですね。スケッチは、普通はみんなで揃ってやるんですけど、揃ってやる必要もないので、オンラインバージョンの場合は、コンセプトスケッチングは宿題で自分のうちでやると。で、いくつかのエクササイズから構成されています。最初は、アイディアを、高速デモとかで得たアイディアを適当に、殴り書きでいいからアイディアを書きます。で、一応、一番上には、長期目標を書くと。で、あとは、スプリントクエッションですね。で、投票がたくさんされたのを書くと。で、ライトニングデモでやった例の、良かったやつを、好きなやつを書くと。で、自分の考えを書いていくというのがこの作業です。で、次が、クレイジーエイト。これは、A4 の用紙、この場合、オンラインなので難しいんですが、多分自分のうちで紙を持ってきて、8つにこう折って区切りを入れて、コンセプトを、順番に、何でもいいから書いていく。その画面ですね。アプリだったら画面。で、サービスだったらそのコンセプトを、たくさん書いていく。で、これは、それぞれの箱で1分なので、全部で8分。タイマー回してるから。見るにはタイマーついているので、8分間で8つ。で、これをいくつか作ります。で、それ最後にコンセプトスケッチング。今まで得たアイディアとか、殴り書きをもとに、3枚仕立てで、一番上にテーマを書いて、詳細はちゃんと付箋に、字で書くと。で、汚くてもいいから、概念図みたいなものを入れて、スケッチを作ります。こんな感じですね。キャッチータイトル。つけて、最初のフォームで、その後の遷移図みたいなもので、で、言葉が重要なので、言葉でたくさん説明書きをつけながら、単なる絵じゃなくて、で、自分のアイデアをうまく説明するような、これがスケッチです。で、これが、最後にあるのがフィードバックというので、ユーザーに実際のアプリをテストをするというのが、水曜日かな。水曜日にプロトを作る。木曜日にテストをして、その時の、ユーザー、この場合5人準備して、それぞれに対して、どういう質問が出たとか、で、どういう、ここが使いにくいよとか、そういうのをまとめるための絵です。これで、全部で4日間のスプリント、デザインスプリントの概要の説明を終わりにしたいと思います。